気持ちいいな、高くてね。海でよ、ワン。山の上にあんなにいっぱいお家があるんですね。すごい見晴らし良さそうですよね。あれは伊豆大島かな。大島っぽい。伊東のマリンタウンに到着しました。暑いみたい。今日めっちゃお天気が良いです。後ろ見えるかな。海、物がごちゃごちゃしているけど、ちょっとお散歩してきます。お散歩してきます。めちゃくちゃいい天気。なんか今工事してる。工事中。そしてイルカちゃん。イルカちゃんだよ。かわいい。かわいい遊覧船乗り場。
痛いすごい。いいだぞ。こっち置いとくよ。今もう今何時だ。今12時ぐらいかな。12時ぐらいです。ワンコは外が寒いからずっとお家じゃなくて車にずっといました。外にテントを張ったので、そこで暖かくしてもらおうかなと思ったんですけど、テントも嫌だっていうので車の中にずっといました。なのでさっき長めのお散歩、夜散歩しました。いつものブサちゃんがここで見守ってます。ちょっとまた綿が出てきたのでオペをしようと思ってます。一応ここで流して食器は流すんですけど、さらに水で流すだけなのでキッチンペーパーでこのアルコール除菌でもう一回拭いて、そしてしまってます。今日はなんか寒くて結構この風団ちゃんを何回もつけてしまいましたが、ガスボンベが1本なくなりました。コメリで3本入りを買ってきたのでよかったです。でもなんかちょっと今高いので寝てますね。今の気温は眩しいかな、18度、車内が18度、外はマイナス1度になってました。着替えがあそこに映ってますけど、なんか脱いだやつをどこに置いとこうかなって、車が狭いのでなんかいつも運転席が唯一物置き場になるので、あそこに全部置いてしまっています。今日はもう寝ます。明日もお天気が良いそうなので楽しみです。いやー、おやすみなさい。はい、いい夢見れますように。皆様もいい夢を見てくださいね。
かったね。花粉症がひどいですねって。帰ります。バイバイ。楽しかったです。お天気も良くて。帰りますよって。わあ。